皆さんこんにちは。今回は岡山県新見市にやってきました。なんとこの先にポツンとある屋上ですかね、あるということで今回向かっているわけですけど、本当にこの場所、新見の町から15分ぐらい走らせたところなんですよね。本当に牧場があるんですかね。目的地に到着いたしました。なんとこの先に牧場があるというわけですが、山の上にねポツンと集落があるわけなんですけど、ちゃんと駐車場もありますね。今回お邪魔する場所がさあちゃんミニヤギ牧場ですね。あ、すいません。ここからですかね。ありがとうございます。こんなところにね、ヤギの牧場が、牧場か。よいしょ。今日はね、新見の山奥に来てます。こちら牧場に入るに従って入場料100円かかるということですね。以前はね入場料無料だったんですけども、やはり牧場整備がねお金かかるということで100円いただいてるということです。はい、というわけでいざミニヤギ牧場に入ったわけですけどもね、ちっちゃいヤギから大きいヤギまでいろいろいますね。まあこちらなんですけども、カフェもね隣接していてね、のんびりくつろうことができるということで、このヤギのお乳で作ったチーズとか、あの地元のね牛乳を使ったチーズとかね、いろいろ販売してるそうですね。ちょっとね、このヤギちゃんが案内してくれてるような雰囲気もありますね。もっといいとこあるぞ、みたいな。この先にいるぞ、みたいなね。結構広いですね。こんなとこがあるとは、ちょっとびっくりしましたね。まあね、以前はね、無料だったんですけど、やはりなんかいろいろと経費がかかるということで、100円かかると、100円かかるというか、まあ寄付ですよね。すごいな。いいじゃないですか。いいじゃない。こっち側にもあるんですね。なるほどね。まあ、おそらくここから入ったらダメだという意味なんでしょう。ね、鶏が。結構しゃがんだら寄ってきますね。お、はいはい。でもなんかちょっとパーソナルスペースというかね。お、わ、でっかいの来た。
いいですね、これ100円で楽しめるの。すごいね、広いしね。今日ね、31度あるんですけど、めちゃめちゃ涼しいですね。こうやって寄ってきて、まあもちろんね、噛まれたりとかそういうこともあると思うんですけど、やっぱ自己責任、自己責任だからこそこうやって、動物さんたちとね、近くまで触れ合えるということで、まあ、ちっちゃいのお子さんとかはよく注意して、大人の方がね、見守ってやるという感じがいいかなと思うんですけど、ねえ、すごいですね、こんな上まで登って、よいしょ、よし、でまあ今日はねこんな感じで終わろうかなと思います。なんとはなしなんですけどね。すごいちっちゃいね、生まれたばっかだよね。はい、というわけで今日は終わります、ね、結構雰囲気のいい、場所にある牧場だと、まあ、そんなにね大きくないというか十分なぐらいの大きさなんでね、まあ軽い感じでね楽しめばいいかなと思います。というわけでありがとうございました。スピチューブ、インスタグラム始めました。お得な情報、プレゼント企画はこちらから、フォローよろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。皆さんご視聴ありがとうございます。今回ご紹介するのは裏版スピチューブですね。こちら編集してない動画や上げにくい動画はこちらでアップしておりますので、ぜひ検索してみてください。裏版スピチューブで出てきます。ぜひよろしくお願いします。